中国共産党、メディア関係者に反米・抗米ドラマを放映するよう指示。自動小銃を構えた米兵が中国娘の憲法で真っ二つになって宙に舞うのか。共同通信の記事から。米中関係が悪化する中、中国では映画やドラマを利用した反米宣伝が始まっている。メディア関係者によると、共産党宣伝部がこのほど各地方政府に反米・抗米の映画やドラマを放映するよう指示。米国へ対抗する世論を喚起し、国民の結束を図る狙いだ。ドラマや映画を通じた世論形成は宣伝を重視する共産党のお家芸だが、反米世論が高まりすぎれば強硬路線以外は取りにくくなる。世論を暴走させないよう慎重な舵取りをしているようだ。映画館などにも抗米のポスターなどを積極的に掲示するよう通達が出たという。メディア関係者は対米危機意識を高めるためだと指摘した。以上が記事の内容。結局中共は戦略を変えることなく国民のブレインウォッシュに走るのか。日本のメディアも親中派が多く、ハリウッドもチャイナマネーにつられ中共に都合の悪い映画を作らせなくなったようだし、中共は世界中で都合のいい世論を形成しようと躍起になっているようだ。トップガンの新作では、トム・クルーズ演じる主人公のマーベリックが着るフライトジャケットの背中のワッペンから日照旗と台湾の国旗が変更されていることが話題になっていたのは記憶に新しい。これまで安っぽい反日・抗日ドラマが連日流された時代もあったが、今度は反米ですか。その中身は時代交渉はめちゃくちゃで、素手で日本の軍人が真っ二つにされたり、中国側の軍人が空に向かって手榴弾を投げて飛んでいる戦闘機を撃墜させたり、もはやコメディーになってるとんでも反日ドラマになっているものもあり、一部の日本人にはその面白さからファンもいるとか。ある意味今の中共側がどんな反米ドラマを作るのか見てみたい気がする。反日ドラマだけでなく反米ドラマまで流すなら、中国で普通のドラマは見られなくなるんじゃないの。知らんけど。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。今回の動画で感じたことなど、どしどしコメントいただけると嬉しく思います。またグッドやバッドの評価もお願いします。チャンネル登録とベルマークのクリックで新しい動画の投稿時に通知されますので、合わせてよろしくお願いいたします。